1年アーニャ・フォージャー同ベッキー・ブラックベルとなく危機的状況を耐え忍んだ。その勇気と知恵と精神をたたえステラを授与せよ。何言ってんだ。てかマブとまでは言ってねえだろ。明日お前んち行く。あ、なんで？友達は家に遊びに行ったり親を紹介し合ったり平和について話し合ったりするもの。残してはダメですよ、アーニャさん。スターライトアーニャだから食べなくても大丈夫。なんだそのヘリクスは。食べろ。ステラを取ったのは偉いが、犯人に無謀にも立ち向かったのは褒められたものじゃないからな。そうですよ、危ないことしちゃ強要したそうだ。アーニャ腹減ってた。朝食では栄養不足だったのですね。今日から授業再開だろ。車で送ってやるから早く食べて着替えろ。よし。